完成です。やっぱりこれが一番不安だったんです。お住まいになってからいろいろと改善したい、それに対してのリメイクを、そこにデザイン性をプラスしないと、ちょっとやっぱりそこが造園つ面白さ。問題の解決というリメイクです。乱張りで貼っていきます。こういうものがアクセントで置くと変化が出るんで。一応ですね、2段ブロック積み終わりで、2箇所ぐらい、一応ブロックの控えというような意味合いで、これはダブルでこうやってやったより300で、この出っ張ってるとこは一応お客さんが在庫であるタイルを貼ります。この出っ張ってる部分がそのベンチになるというか。そうですね、ベンチイコール花台的にもここも小さなものが一応置けるような感じです。一列のところがポイントがないんで、ちょっとお客さんがまたこれもお客さんが持ってたこのミックスレーン、ちょっと小ぶりのやつ、これをちょっと天張り柄のようなで、それで一つあれだったら一つぐらいアーチをちょっと作るかもわかりません。ちょっとそのポイントでアクセントをつけるためにちょっとこのレンガを引いていきます。じゃあこのレンガやタイルもお客さんのところにもともとあったっていうことですか？そうです。これをどんどんお客さんが使ってくれっていうことであったやつを使います。ここにですね、一応物置っつってもオープンのやつ、屋根だけつけたで、ブロックの方に壁をつけて棚とか引っ掛けられるように、そういう形のものが欲しいっつうので、柱がついて屋根だけついたものをここに、そういうつもりでいます。はい。じゃあ今回も心強いメンバーで。そうですね。はい。じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。一個決めます。はい。一個だけ先に乗っけて、はい、ネジを。
これ一応これがドライできたんで、あとナビプラを一応貼っていくだけです。はい。でこれ屋根も同じ素材でってことですか？そうです。こちらよりはちょっと若干透明度があるかな。うん。屋根全部取り付けたんで、これから雨どいを取り付けていきます。両方。雨どいを取り付けてここは完成ってことですか？完成です。これで。はい。ちょっと飾りは終わりました。あとはベースモルターの全体的に塗ってジョリバットを塗ってしまいます。白っぽいやつかな。ちょっとこれに近い感じかもわかんないですけど、はい、真っ白ではないんです。本当は最初全部ジョリバットっていう感じだったんですけど、じゃあこのレンガが余ってたからそうそうレンガがありましたんで、色合いをつけてっていう感じです。はい。これ物置どうやって設置するか決まったの？決まりました。これを利用した形で一箇所は棚を作ろうかな、そういう感じです。
これで完成です。完成しました。はい。植栽地だけだったんですけど、ここを3分の1ぐらいかな残したっていう形で、あと全部乱張りとで既存であった植物はある程度そのまんまで根元にまとめたっつう状態ですね。もう植栽地を3分の1にしたっつう。最近そういうリメイク多いですね。そうですね。最初はやっぱりこんだけで植栽地となると植物で埋めるのも大変だし、やはり雑草が入るっつう、この区域だったら植物を植えてしまえば雑草の部分も抜くのもたやすいことですから。はい、でこれ植木もちっちゃくしてってことですか？そうです。お隣にちょっと気にしてたんで剪定しまして、一応さえるという感じで、こういう感じですね。でここはひさしが欲しいということで、こういう形で一応作りました。前がウリンを使ってたんで、同じ素材でウリンで土台を使って取り使って作りました。最初はここだけだったんですけども、どうしてもここが立ち水栓でワンちゃんの相場になってんで、こっちもちょっとひさしを、こっち柱一つでここにやるとちょっと邪魔なんで、肩持ちっていう形でこっちはデッキとこの柱でしっかりしてるんで、こういうデザインでこちら柱をなしで作りました。で作ったんですけど、物干しのために作ったんですけど、お客さんはここでちょっとテーブル置いてそっちの方がいいなというようなことを言われてました。こちらの方に移しちゃいました。であとこちらの方はこのブロックの結構基礎が見えちゃってたんで、見た目も不安なんで150のブロックで2段こちらの方をずっと押さえる。それだけでもいいんですけども、控えをこっちに
やるつより控え代わりで一応こっちは2列出しまして、こっちの転びをやられるつで、まああったタイルをまあ利用した形で、まあベンチでお休みできるっつう形ですね。ワンちゃんがどうしてもいるんで、ここで遊べますから、ここで座ってできるかなということ。あとこういうとこは鉢置いて花台的な感じでも平気から、これもレンガがまあありましたから、ちょうど入り口からストーンと見えるんで、ちょっと寂しいなということでレンガのアーチを作りました。この真ん中こっちは置いても誰もちょっと見ないんで、やはり一番向こうからドーンと来て、で花台があってここになりますから、ここだけでアピールしようということで一応作りました。ここも一緒に埋めたんですね。お客様の方のタイルとか我々の頑張りがあったんで、向こうのつながりとして、それで打ってあります。で一応ですね、あと物入れ、まあこの考え方もみんなそうなんですけども、コンパネとそれから6ヒートそのまんまのデザイン、ちょうど控えがブロックの控えがあったんで、これをじゃあ棚にしようと。でお客さんの方にも、ベンチとかありましたから、そのまんま同じ寸法で、だからそれお客様のベンチ使ったこれとこれ、それからこれもそうです。お客様のベンチです。いらない通ことだったんですけども、棚に、ちょうどうまく利用できましたから、基本的にお客様はもうやれと、壁面に取り付けられるというようなことを望んでました。なんか囲っちゃうと猫ちゃんなんか入っちゃうっつうなんかご心配があったみたいで、オープンつう形で、こんな感じです。お住まいになってからいろいろと改善したりとか、それに対してのリメイクをしたということです。やっぱりこれが一番構造的に不安だったっていう部分ですから、これだけでも解消できたっていうことは大きなことだと思います。だからブロックだけじゃちょっと物足んない、つまんない庭として機能的にも、そこに対してちょっとベンチと花台ちょっと色合いをつけてすると、また雰囲気が変わってきます。我々仕事ってそういう部分って大なんで、やはり同じブロック積んだだけっつうことよりは、そこにデザイン性をプラスしないと、ちょっと我々の仕事としてはやったし、そこがやはり造園つう面白さ、そこでプラスアルファまたお客さんがいろいろとプラスアルファしていけばよろしいかと思いますけど、じゃあ今回はこれで終わります。ありがとうございました。今後ともよろしくお願いいたします。